前田くん、聞いたよ。彼女と別れたんだって？西脇さん、お疲れ様です。誰から聞いたんですか？前田くんの情報はすぐに入ってくるよ。ってことは本当なのね？そうですね。原因は？話さなきゃダメですか？相談乗るわよ。可愛い前田くんが弱ってるのよ。そんなの会社の上司の私が話聞かないわけないでしょ。心配してくださってありがとうございます。でも大丈夫です。仕事では迷惑かけないように頑張りますので、よろしくお願いします。ごめんなさい、電話は出られません。そうなの？声聞いてあげたかったのに。申し訳ございません。1時間後。リキア、面倒なことになった。ん？どうした？リカと別れたこと、西脇さんにまで伝わった。え、マジで？でも、それがどうしたんだよ。しらじらしいぞ。新田が最初に気づいたんだろ？西脇さんが俺に気があるって。もしかして、今でもなのか？さっき急に LINE 来たよ。マジか。ほんと勘弁してほしいよな。うん。あの人、今何歳だっけ？確か、45歳くらいかな。で？俺らは、26歳。アウトだろ。いや別にアウトではないだろ。いやいや、何のフォロー？19歳差で付き合ってる人たちもいるし、別に年齢差だけで言ってるわけじゃない。ただグイグイ来られるときついってこと。それは間違いない。ちなみに何て来たんだ？別れたことの確認と相談乗るから電話しろって来た。ノックオンされたな。勘弁してくれよ。てか LINE 知ってたのか？結構前にな。会社の忘年会か何かで無理やり追加されたんだよ。周りの悪ノリもあったしな。なるほどな。今まで LINE とか来てたのか？いや、交換してからすぐは割と毎日来てたけど無視してた。その後すぐに彼女できたし、それで一時は身を引いてくれてた。案外素直じゃん、西脇さん。このままおとなしくしててほしいわ。ほんとそれだな。てか、リカちゃんとはやり直さないの？遠距離になって気持ちも離れたしな。もうそっちへの未練はないわ。そっか。じゃあとりあえず西脇さん警戒だな。ああ。1週間後。別れた時に効く薬は何か知ってる？それは新しい恋愛だよ。前田くんはまだ26歳だけど、もうそろそろ結婚を視野に入れたいよね。次付き合う人とは結婚を見据えた方がいいと思うよ。西脇さん、お疲れ様です。大変申し上げにくいのですが、プライベートの質問などは控えていただけますか？そんな言い方しないでよ。私がどれだけ心配してると思ってるの？お気持ちはありがたいですが、控えていただけると助かります。仕事の話ならいいのよね？はい。じゃあ言わせてもらいますけど、これは仕事にも影響してるわよ。え？だって最近の前田くん、動きが鈍くて集中してないわよ。失恋したことで仕事の効率が下がってるじゃない？そうでしたか。でも変わらずできてると思います。納期が遅れたりもしてないので。表面上はそう見えても現実はそうじゃないの。現に私が見てて思うもの。そうでしたか。申し訳ございません。一度話し合いの場を設けましょう。話し合いの場？そこで全て吐き出してちょうだい。私も誠心誠意受け止めるから。明日から切り替えますので心配はいりません。失礼しました。ちょっと。数日後、最悪なことが起きた。どうした？西脇さんと居酒屋でばったり会った。え？デートしたってこと？するわけないだろ。俺がいつも行ってるお気に入りの居酒屋があるんだよ。おでんの店だよな。そうそう。そこに入って5分後くらいにまさかの西脇さんが入ってきた。怖っ。それたまたま？いや、多分たまたまじゃないよな。え、それってつけられてたと思うわ。じゃないとおかしい。俺の家の近所だし。普通に犯罪者じゃねえか。それでどうしたの？すぐ出るわけにもいかないから30分くらいは一緒にいたけど、マジで気分悪かったわ。そりゃそうだろうな。その後向こうは酔ったふりして俺の家に来ようとしてたけど、マジでダッシュして巻いてやったわ。怖すぎ。でもあの店行きづらくなったわ。また来るかもしれないもんな。そう、それが憂鬱すぎてな。
いよいよやばくなってきたな。ああ、10分後。前田くんじゃなくて陽介くん、今日は偶然出会っちゃったね。たまたまネットで居酒屋調べてたらあそこがヒットしたんだけど、神様が導いてくれたのかもね。っていうかひどいよ陽介、私なんとか家に帰れたけど、こういう時は家まで送ってよ。世話してあげてる上司だよ。西脇さん、お疲れ様です。今日みたいなことは今後はやめていただきたいです。え、何よ、何をやめなきゃいけないの？ネットで調べたなんて、そんなの嘘ですよね。嘘じゃない。じゃあ何で調べたんですか？インスタよ、おでんで調べたら出てきた。あの店インスタはしてません。え、じゃあ誰かが載せてたやつかな。じゃあその URL 送ってください。何、どうしたの？僕の後ろつけてきたんですよね。してない、それじゃあストーカーよ。はい、なので注意してます。そんなことしてません。さっきはお店なので言ってませんでしたが、実は西脇さんがついてきてること僕は気づいてましたよ。え、どこまで来るかと思いましたが、まさか店まで来るとは。これ会社に行ってもいいですか？ごめんなさい、会社には言わないでください。もうやめてくださいね。でもどうしても行きたかったのね。私の気持ち気づいてるよね。店入るまで気づかないふりしてたのは私と一緒に飲みたかったからよね。今までの悪態は恥ずかしさの裏返しなのよね。そんなわけありません。本当はつけてたこと知りませんでした。ストーカーを自供させるために僕は嘘をつきました。そして恋愛感情は一切ありません。申し訳ないですが、同志と部下の関係でお願いします。翌日、西脇さん、何してくれてるんですか？どうしたの陽介、やっぱり私のこと好きになった？いいのよ、昨日の嘘は許してあげる。本当は私のこと好きだもんね。昨日前田くんとデートした。これを会社の人間に広めないでください。なんで、どうしてダメなの？嘘で既成事実を作らないでください。デートなんてしてません。おでん屋で会ったじゃない。それはあなたがストーカーしてたからです。いちいち訂正するのが面倒なので、これ以上広めないでください。恥ずかしがり屋さんなのね。彼女に振られたのも正直になれないからじゃない？でも私はそれでもいいよ。陽介の全てを愛します、大好きです。1時間後。なんか大変なことになってるな。マジで迷惑だわ。一応これ以上広めるなって言ったけど、素直に聞くとは思えない。どうするの？どうするも何も、これ以上言わないことを祈るだけだわ。逆にこっちから晒さないのか？何を晒すんだ？ LINE とかは来てないのか？それ会社の掲示板とかに貼らないのか？俺手伝うぞ。それはさすがに無理だ。無理か。うん、穏便に済ませたいよ。これで俺の評価下がるかもだし、まだまだ出世諦めてないし。それはそうだな。すまん、変な提案して。いや大丈夫、ありがとう。とりあえず西脇さんが暴走しないことを願うわ。翌日、いい加減にしてください、もうやめてくださいとお願いしましたよね。何、どうしたの？昨日俺の家に来てましたよね。マンションの下まで来てインターホン鳴らしましたよね。何がダメなの？私たちの関係ならいいじゃない。会社の上司と部下ですよ。お願いですからやめてください。その距離を縮めるために昨日わざわざ家まで行ったのよ。こんなに陽介のことを好きになってくれる女性いないわよ。ねえ、私を女にしてよ。お願いします、やめてください。今私全裸よ。は？生まれたままの姿よ。生まれたままの姿でありのままの気持ちを乗せて陽介に伝えてるの。私を抱いて。年齢差を考えてください。僕は26歳で、あなたは45歳ですよね。年齢差なんて気にしないわ。僕は気にします。今すぐやめてくれないなら僕も対処法を考えますよ。そんな小細工無駄よ。私は陽介が好きなの。どんな手を使っても陽介を手に入れるわ。そうだ、一度エッチをしてみない？私相当テクニシャンよ。これまで何人も虜にしてきたの。次はあなたの番よ陽介。明日にでもやりましょう。素敵な下着をつけていくわ。ではまた明日。翌日。ちょっと何してくれたのよ。おはようございます。
すがすがしい朝日ですね。そんな朝からどうしました？あなたに送った LINE が全社員に送信されてるのよ。え、本当ですか？それは大変なことですね。ちらじらしいのはやめなさい。これあんたの仕業でしょ。匿名で送信されてるので誰が一斉送信したのか分かりませんね。少なくとも画像提供したのはあんたで間違いないわよね。抜き取られた可能性もありますね。ないわよ。そもそも出回って困るような LINE を送っていたことには反省しないんですか？うるさい。こっちは社長に呼び出されたのよ。あらあら、大事になりましたね。でもセクハラのオンパレードだったので裁かれて当然だと思いますよ。それでは社長室で会いましょう。クソが。後日談。こんばんは、前田洋介です。この後社長やその他重役らとの話し合いで西脇さんは大号泣。ずっと片思いしてた相手が恋人と別れたことで行動や発言が抑えられなかったと言ってました。この作戦実行に協力してくれた新田には感謝しています。そしてこれをしたことにより僕にも何かしらの処分が下ると思ってました。しかしそこは何もありませんでした。むしろ勇気を出して行動したと周りの方から言われました。こうなったのはおそらく西脇さんが嫌われていたからでしょうね。その後西脇さんは地方へ左遷。しかしそこでも周りに馴染めず自主退職したそうです。エピソード募集。ご視聴ありがとうございました。今回はコメント欄で大人気だった職場のおばさんシリーズでした。いや今回もキモかったですね。ほんとそうですね。実際におばさんの意見も聞いてみたいと思います。おばさん、おばさん、どんな登場のさせ方よ。毎回人気のシリーズだけど辛辣コメもあるので複雑な思いです。でも盛り上がってくれてとても嬉しいので今後ともよろしくお願いします。エピソード募集もしてるのでぜひコメント欄をご活用ください。え、おばさん実はいい人なんじゃ。キャラ崩れるからやめなさい。